こんにちは、こんばんは。ゲーム動画ゆっこです。サッカークラブ育成シミュレーションポジティブッド R でございます。ここだってペンタゴン公式戦ですね。あと公式戦も2戦2位は決定ということで、ここは来年を見据えたメンバーでちょっとやってみたいと思います。まで気にする必要ないですね。本当と勝率ですが、決して油断できないのはこの世界。立場は気楽ですからね。負けたら終わりじゃない。あ、なんか良くないな。前回2回戦ジャパンカップ2回戦は普通に負けたかやったんですけどね。エリカ、ディフェンダーが多い。ディフェンスつけるようになればいいんですが、ボールキープは前回ひどかったな。それから見た今回は全然悪くない。相手 N2 なのに乾杯しすぎたよね。我々は弱いんだってことを念頭に上げて、強化していかなきゃいけません。まだまだ戦いは続きます。危ない、なんかキャッチ。そうです、弱いんですよ。3回優勝してますけど今では。あ、これはうまいぞ。大桜イエロー、ちょっとシュートが弱かったのと、ポストを切られた。さあ、これ反則ですか。さよ、お互いのカードは欲しい。あ、おお、今回横飛び。ここで前半終了。疲れてるな。結局難しいな、これ。今回結構疲れやすかったな。どんどん特訓とかもやっていかなきゃいけないんですよね。特訓やって、練習試合か特訓。カードが足りなくなったら練習試合かな。それでどんどん選手強化していって、さあ選手権ルナさらに突き刺しました。まあサポーターみんな当然って言うんですよね。まあ3回優勝してるし、多分サポーターは、強豪チームってクラウンカリバーズ思ってると思うんですけど、サポーターはまあ
思っててもいいんですけど、我々はまだまだ弱いんだっていうのを念頭に入れないとダメ。2点目、シュートは本当に鋭いですね。これで一安心。本当一戦一戦が大事だと思うんですよね。選手の強化のカーブで測っていきました。危ない。特にミッドフィルダーがこのゲームに大事なので、ミッドフィルダーは得点も上げられますからね。ミッドフィルダーも本当大事。危なかった今の。なのでミッドフィルダー中心に強化を取っていこうと思います。変化取ったら、これはジャガーのスローインか。まだ答え枠一人残ってんじゃないかな。なんで長かった。最後、優雅な漫画のとは簡単です。疲れをもう増してる頃だと思います。どちらのチームも。向こうの方が疲れてるな。3点目決まりました。行くと調子に乗るから、勝つってことが結構最大の占領山で、強さが増す方法なのかなとは思ってます。だそれをやりすぎてもね。さあもう終わりですよ。終わりました。3対0完勝です。パーテペンタゴンは N1 残念がありますからね。ちょっとしたいところだったんでしょうけど、前半は点数入りませんでした。後半選手交代した途端に1点数決まりましたからね。このようにシュートは本当に鋭いな。ミホからか。ミホのセンタリングじゃないの。結構いいな。ミホから結構距離ありますよね。ペナルティエリア外から決めてきました。うまいな、エリカのここ。これは危なかった。そうですね、エリカが決めましたね。か3点目はヘディング。待っております。シュートの数も全然違いますね。はい、ということで課題追加です。あと1試合となりまして、今
バス大阪が負けたのかな、これ誰負けた、誰負けたんでしょうね、ま、ここじゃなくて日程表か、見れるんだったっけ、各試合の各チームの結果って、これがエンディングです。これをするデッキするとエンディングなんで、これが 目標になります。出るんですね。テストかもしれないな。キャピタル東京に負けているっていう感じか。キャピタル東京負けたな。テスト鹿児島に負けたのかもしれない。チェスト鹿児島、あ、一昨年 N2 だったのに、ね、一気にジャンプアップしてますね。クランカリバーズは今勝ってないですけど、今瀬大阪に2勝ともしてるんですね。まあ、来年結構このチェスト鹿児島台風の上になってくるかも分かりません。要注意です。浅草サンダーボルトまでが、パーテペンタゴンは負けましたが、武蔵野ホーネッツはスカニアナに比べたら上回ってます。得失点差の差ですね。スカニアナはまあ降格かな。連続優勝だったんですが、私はダメでした。ということで日程は3週空きますね。これ練習試合することになると思いますね。12月をジャパンカップ敗退なので丸ごと空いております。まあ、優勝ないんでジャパンカップ優勝しても仕方がないっていうところありますね。アジアチャレンジトロフィーとかもう負けちゃったし、ということで、この辺のリソースは来年にかけましょう。ということで今回はここまでとなります。よろしければチャンネル登録高評価お願いいたします。概要欄に書かれているカルチョビットアーなどのプレイリスト、ブログ、ツイッターぜひご覧ください。ブログ動画一覧の横にあるプラスボタン押していただいてマークしていただければ嬉しいです。またツイッターのフォローもぜひお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。